どうも、青木です。今日はですね、ランゼンドの斎良二選手に来ていただきました。ありがとうございます。足疲労骨折しまして、いやいやまだわかんないどういう状態ですか。足疲労骨折しまして、骨が8つに砕けたんですよ、でそれを1個にまとめようと思って、はい、ちょうど今ピップエレキ版やってるの。いや一番怪しい絶対怪しい治療器具について、この素晴らしさを説明するとしたら、はい、多分2時間で終わらない。そうです、ね、3秒に要約したら伝わりやすいし、はい、そうですよ。これの宣伝にもなります。 YouTube でピッてますよ、はい、だからちょっと3秒もらっていいですか、はい、今僕は何やってるか、はい、ピップエレキ版やってるのプロレスラーの人に、はい、お願い事をしたらどれぐらいやってくれるかっていうのを、ねはい、ちょっとやりたいなと思います。そうですね、まあ、もう嫌だったら断ってくれるだけです、はいはいはい、絵心を知ってますね。あ、埼玉の絵心、はい、これ僕やってくれたら一番実は嬉しくて。マジですか。でもこっちからお題出しますよ。まあ、実を言うと、プロ目指してて。あ、そうですか。いや、もう書いてない。ルール聞いてました。とりあえずなんかちょっと自由に。あ、自由に。はい、伝えて。もうね、どれぐらいだ。もう1分なんかかからないですよ。うん、何これ。何を書いてくれてるんですか。躍動感もめちゃくちゃあるよね。やっぱりその人の心に刺さるようなね。あ、そういうこんな画用紙でそんな作品。だからね、その逆にそのプロの方に、悪いなと思ってて、結局僕の方がクオリティいいもの出しちゃったから、まあ、ここだけの話ですよ、はい、もうこれは相田道夫さんっていうね、はいはい、方でしょ、はい、結局あの人の言葉っていうのは、はい、結局ちょっとくすんじゃうような感じがあるんですよ、僕がこう、はいはい、書いちゃうと、はいはいはい、言葉と僕は絵で、まあ、さっきも言いましたけど、はい、そのよりなんか人の心に響くようなもん。あ、言葉もついてるんですか。もうついてる。もうそのこと、ね、はい、一歩踏み出すために、はい、もうポンと押してくれるような、はいはいはい、ことと、はい、あと絵と、はい、こう合わせて、はい、ちょっとやらせていただきます、ね、お願いします。メッセージ的にはね、はい、前へ向こうみたいな、はい、一皮むけよう。いや、ちょっと何やってんの。ちょっと待ってよ、これは。一皮ね。やっぱりもう。いや、何やってんの。一発目ですよ。はい、でも、これのやっぱすごいところって、これ出すじゃないですか。うん、まず、お二人が、これパッと見たときに、うん、カメラ映してることも全部含めて、うん、出してええやつちゃうやんっていう、なんかこう議論が自分の中にパッとあって、はいはいはい、おいっていくでしょ。僕ね、そこが好きなんですよ。知らん。ちょっとそのドラえもん描いてください。あ、ちょっと、ドラえもんを。やっぱり見た人を、やっぱり、はい、わあすげえと思わせて。あ、なるほど、まあまあ、インパクトとかね、大切ですよね。聞きました。じゃあもう、怒るまで一言つけますよ。一言、いや、いいんですよ。結局、ドラえもんって、猫なのか、実は人間なのか、ネズミなのか、分かんないじゃないですか。ロボットなのか。はいはいはい、僕はもう、一言思うことだとはね、はい、人体の不思議と。ちょっと、ダメだよ。いや、これ、まあ、とりあえずじゃあ絵はこんなとこでね、なんかじゃあ古今東西みたいなね。ああ、はい、3人でやる。3人でちょっとだけいいですよ、はい、絵じゃないですよ。絵じゃない、頼んでもないことまでやってくれる、はい、そうですね。全然お願い事聞いてくんないじゃん。そう。何ですか。いや、そう、説明がいるなと思って、ちゃんとそのはいはいはい、その時に結局、何してんのみたいな感じになるでしょ、うん、だから一応、これね、ピップエレキ版で貼ってみちゃう。いや、もういいあー、いいな古今東西とかありますね、はいはいはい、古今東西なんとかとお題言って、パンパンパンみたいなのちょっとやってみたい、一緒にやってみたいというのは、はいはい、テーマ何がいいですかね、うん、これはじゃあカメラマンからもらえますか。あ、そうですね、うん、赤い食べ物、うん、はいはい、赤い食べ物といえば、はい、じゃあもうすぐ行くしかないですよ、これね。いいですか、青木さんから、はい、こういう順番でいきますよ。いきますか、はい、せーの、明太子、いちご、トマト、リンゴ、パプリカ、ナポリタン、え、
からし明太子ちょっと待って いいじゃん明太子って言ったからし明太子からしだから俺言ったのからし明太子と明太子は一緒でしょ、まあ、もう一ゲームぐらいやります？やりましょうか。もう一ゲームじゃあもうだよ、じゃあはい、お願いします。プロレス会場。おーおーよし、いやいや全然知らないですよ。誰か行きますか。じゃあお願いします。あ、僕から行きますか。はい、じゃあポンと押さえ、プロレスの会場行きます。後楽園ホール、小倉市民体育館、新木場ファーストリング、板橋グリーンホール、新宿フェイス、日本武道館、両国国技館、世界館、横浜武道館、東京ドーム、青森トンヤ町。ちょっと分かった。ちょっと分かった。ダメだよ。ダメだよ。笑っちゃって、リズムが取れない。そうなんですよ。まあちょっとまだ僕、まあ、フリップは出すのが危険なんですけど、ね、はいはい、大喜利っていうものにちょっと挑戦してもらう。大喜利はもう、ここだけの話ですけど、まあ、これ本当プロの人の前のね、はい、こう言うのも失礼だし、はい、これ見てる芸人の方に、ね、はい、言うのもあれですけど、もともと結構大喜利一本で目指してた時なかなか食えないですよ、それ芸人だからいないですよ。芸人だから大喜利一本でやろうとしてる人いないですよ、はい、もうちょっとお題はね、シンプルにいこうかな、はい、じゃあ、こんな医者は嫌だって。ああ、なるほどね。まあよくこのお題はもう、ああもうすごいやられてる。でも、それも僕はね、一発目からと申し訳ないですけど、15秒でも書いちゃいましたよ。これしかないんですもん。ちょっとこれ気になる。じゃあ行きましょうね。こんな医者は嫌だ。あの出す処方箋が全部ピップやりきば。いやもういい。ありますか。いやまあおね、まあお願いですもんね。何でもお願いしていいってことですから。何でもお願いしていいです。じゃあちょっと嫌いなプロレスラー教えてもらいたいなと、うん、嫌いなプロレスラー、はい、なんか嫌いなプロレスラーですか、はい、嫌いなプロレスラー、うちの団体にいる選手なんですけどね。団体に何度内にいるんですか。嫌いなプロレスラー、嫌いなプロレスラーという嫌いなプロレスラー、嫌いというか、まあちょっとセコイっていうところで、うん、レブロンってやつがいましたよね。でこのレブロンっていうのはなんで汚いかっていうと、はい、これセコいなーっていう、こうもしみじみと絞り出すようなセコさをやってくれたんですけど、なんかね、なんかその、まあ、いろんな YouTube の撮影、はい、そのレブロンとしててなんかどっかでいろんなことやって、まあ、その YouTube のその、まあ、経費はまあ僕全部出してて、はいはい、で何回もいきなりいろいろ出してたから、はい、いやさちょっとさすがに悪いですわって言って、うん、水道橋の鳥パイタンのラーメン行ったんですよ。ほうほうほう、すごい人とかって、はい、で単純にそこのラーメン屋はドロドロの鳥の、うん、鳥パイタンの800円のラーメンが、はいはい、チャーシュー鶏みたいな、チャーシュー麺みたいな、1000円か、うん、で要は800円の普通の鶏パイタンか1000円のチャーシュー麺か、はいはい、でチャーシュー麺は要はチャーシューがちょっと多めにバーッと入ってところで、うん、ああ座ってください、最後何しますって、はい、じゃ あのチャーシュー麺でいいわ、はい、まあ切りもいいし1000円だから、はいはい、でレブロンがそのまあ何頼むか分かんない、はい、で僕トイレ行ったんですよ、はい、でトイレ行って出てきたんですよ、はい、で出てくる時にこういうすだれみたいなのがあってこう微妙にこう見えるんですよ、はいはい、ああはいはい、はい、ありますね、まあ、要は電話外でしてからトイレ行ってでトイレから出てくる時にちょうどラーメンが運ばれてきてたんですよ、はいはい、で結果的に言うとチャーシュー麺と、普通のロースのアルバイト、はい、要はレギュラーとデラックスみたいな、うん、はい、そうですね、まあ、出てきたんですよ、でレモン化したら、使った金額は1800円、そうですね、はい、うん、で、出てきたものはチャーシュー麺と普通のラーメン、はい、うん、と出てきたと。で、
レブロンはね、結局ね、いきなりね、僕がね、トイレのまだ端っこにいる時にね、箸取ったんですよ。ほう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 。箸取ったんですよ。はいはいはい。で、なんか変なもん入れるのかなと思って。ほう。ほうほう。と思って、ちょっと見たろうと思って見たんですよ。うんうん、僕、チャーシュー麺なんですよね。うん、で、レブロン普通でしょ、うん、僕のチャーシュー麺を2個ぐらい取ったんですよ、うん、チャーシューだけを移したと自分の方に移したんですよ、レギュラーの方に、ね、レギュラーの方に移したんですよ、はい、ここでこうあいつ見比べてるんですよ、はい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 、はい、でいい分やったなみたいな、あほぼ同じ分量にチャーシューになったぞってことですね、はあ、でもうねもういろいろ考えたんですよ、なんでこいつこんなことやったなぁ、はいはいはい、うん、結局、西良寺におごる、うん、はい、怒るけど自分はやちょっとでも値切ろうと思って安い方を頼んだ、うん、でも西良寺に怒る方がなんで怒らなあかんねん、なんで怒ってあげられる方が高いもん食ってね、はい、っていうメンタルのやつだったんですよ、はい、いや自分が金出してるのにうん、うん、なんで怒られる方がよりいいもん食ってんねんって多分一旦だったんですよ、うんうん、なるほど、で来ました、でよりチャーシュー麺2つよりも1個安い方が2000円から1800円に変わるわけじゃない、はい、そうですね、でそのチャーシュー麺を食べるとで、レブロンからしたらチャーシューを両方同じ量にして、うん、はい、来ました、僕が到着しました、うん、はい、両方チャーシュー麺食べましょうって、イーブンにやりたかったんですよ、うん、まあそういうことですね、はい、で切って結局チャーシュー麺2つですよみたいな顔して、うん、ああ行きましたみたいな、うん、そのせこさがね僕はもうほん本当に許せないってことじゃないですよ。何の話だそれ。嫌いなレスラーっていうかね、本当にせこい、せこいエピソードくださいのお願いにこと。団体的にもマイナスですよ。そうですよね。団体の。どうですか。もうお腹いっぱいですよ。取れ高も十分すぎるからね。はい。なんか自分からいろんな人いますよね。まあ、それは芸人のね、世界いろんな人いますね。で、プロレスラーもいろんな人いますね。まあ、その、まあ、プロレスラーに限ったことじゃないけど、やっぱりその、弱肉強食で弱いものを踏み台に従っていかないと、まあ、プロレスも、そりゃそうです。芸人も一緒じゃないですか。だから、やっぱり、より、その、なんていうんですか、まあ、自分な人が、ね、もちろん当然なんですけど。で、まあ、そんな中で行ってる中で、まあ、これからね、うん、これからやっぱりもう芸人の世界でも、はい、プロレスの世界でも、うん、もうこれからもうこういう社会状況なんで、はい、多分一生大になってこの中で、はい、業界違いの、うん、やっぱりこれからバーンと伸びていく、はいはい、人間がね、ほ一人いるんですよ。プロレス界に。プロレス界に。だからもうそれをね、はい、先にこいつもブレイク必ずしますから、お二人が、はい、まあ、よう名前覚えといてほしいなっていう、はい、まあ、僕らもだから仲良くなっといた方がいい、いや、もういいし、もうこれはもうプロレスの世界、まあ、芸人の世界、まあ、言ったらこのビジネス的に金額的にこんな差があるね、はい、まあ、芸人の方がもっと稼げるっていう言われてる中ですけど、はい、これも地上波も、まあ、衛星放送もね、もうこれ専門チャンネルも全部含めて、はい、まあ今後多分ポテンシャルだけで言うとこいつが一番来るやろうなみたいな。どれだ？あ、もうこれはちょっと発表だけさせてもらって。おお、ちょっとこれを最後にじゃあ発表してもらいましょう。はい。その方名前言っていいですか？お願いします。お願いします。はい。レブロンです。いい加減してくれよ。終わりー。ありがとうございました。せっこー。